お世話になっております、マサルです。今回はハッシュ関数について一緒に勉強していきましょう。今回学ぶ内容です。最初にハッシュ関数とは何か、概要をお話しします。その後にハッシュ関数の特性、最後にハッシュ関数の種類について学びます。それでは始めていきましょう。ハッシュ関数とはハッシュ値を計算するための計算式です。ハッシュ関数によって算出された値はハッシュ値と呼ばれ、入力するデータサイズに関わらず常に一定のサイズで出力されます。この特性からハッシュ値はデータの指紋として扱うことができます。例えば2つのファイルが同じファイルであるかどうかを確認したいときにハッシュ関数を使って確認することができます。2つのファイルを同じハッシュ関数で計算してハッシュ値が同じになれば、この2つのファイルは同じファイルであると判断することができます。このような特性を使ってファイルが改ざんされていないかを調べることができます。インターネット上にハッシュ関数を使ってハッシュ値を計算するツールが公開されているので、今回は実際にハッシュ関数を使ってみたいと思います。一緒にやってみたい方は概要欄にリンクを貼ってますので、そちらからアクセスしてみてください。例えばマサルの勉強部屋という文字列をハッシュ関数で計算すると、このようなハッシュ値を求めることができます。ハッシュ関数には様々な種類があるので、種類に応じたハッシュ値が算出されています。今回は MD5 というハッシュ関数を使って計算していきましょう。このハッシュ値をまずはコピーしておきます。メモ帳にコピーしておきました。では次に入力値を変更します。例えばまという文字一文字だけにします。ハッシュ関数でハッシュ値を出力します。ハッシュ値が出力されています。先ほどコピーしたハッシュ値と比べてみましょう。入力している文字列は一文字だけになっていますが、出力されている文字数は変わらず32文字になっています。入力するデータが大きくなったり小さくなったりしたとしても、出力データの大きさは変わることはありません。ハッシュ値は常に一定のデータサイズで出力されます。さらにハッシュ関数は誰が計算しても同じ入力値と同じハッシュ関数で計算すれば同じハッシュ値が求められます。試しに最初に試したマサルの勉強部屋という文字列を再度計算してみましょう。もう一度マサルの勉強部屋という入力値からハッシュ値を求めます。こちらの値をコピーしましょう。最初の値と比べてください。同じハッシュ値が出力されています。もし私と一緒にハッシュ値を求めている方は、マサルの勉強部屋という文字列に対して MD5 で計算した場合は同じハッシュ値が求められているはずです。ぜひ皆さんもハッシュ関数を動かしてみて体験してみてください。今回は MD5 を使いましたが、最初にお話ししたようにハッシュ関数は現在様々なものがあります。よく使うのは MD5、SHA-1、SHA-2、SHA-3 がよく使われますので、そのような種類があることも覚えておいてください。次はハッシュ関数に求められる特性についてです。ハッシュ関数には衝突発見困難性、第二現像計算困難性、現像計算困難性、この3つの特性が求められます。難しい言葉なんですが、一つずつ見ていきましょう。衝突発見困難性はハッシュ値が一致する2つのデータを探すことが困難である特性です。これは先ほど見ていただいたハッシュ関数の計算を思い出していただきたいのですが、入力値は無限にありますよね。それに対して出力値は有限です。つまりものすごい小さい確率になりますが、入力値は違うのに出力値が同じになってしまう可能性はあります。衝突発見困難性を満たすハッシュ関数であれば、ファイル A とファイル B で同じハッシュ値を出力することが極めて少ないということになります。次の第二現像計算困難性は、特定のハッシュ値と同じハッシュ値を持つファイルを作ることが困難であるという特性です。例えばファイル A があって、そのファイル A がハッシュ値 A を出力しているとします。ファイル A のハッシュ値 A に近づけるためにファイル B を編集することが極めて困難であるという特性です。衝突発見困難性と第二現像計算困難性の違いがよく分からずに混乱してしまう人が多いので、 IPA の資料を使ってもう一度説明します。衝突発見困難性の場合は両方の入力メッセージを選べるところが第二現像計算困難性とは異なるという説明があります。つまり衝突発見困難性は2つのメッセージ何でも OK ということになります。ちなみに私はこれまでの説明でファイルという名前を使ってきましたが、メッセージも同じことを指していると思ってください。メッセージもファイルもこの説明の中では1つのデータのことを指しています。衝突発見困難性というのは
入力値が何でも良いという条件の中で同じハッシュ値になるファイルを見つけることが困難であるという特性です。一方、第2現像計算困難性は片方の入力値が決まっています。その入力値から出力したハッシュ値に向けて別のファイルを編集して同じハッシュ値にするのが難しいという特性です。この2つは少し紛らわしいのですが、 IPA が公開している情報などを確認しながら理解を進めていってください。そして最後の特性が現像計算困難性です。これは別名一方向性と言われることもあります。この特性はハッシュ値から元の入力値を調べることができないという特性です。例えばマサルの勉強部屋という文字列をハッシュ関数で計算して、このようなハッシュ値が出力されたとします。このハッシュ値だけを見て元の入力値が何なのかを調べることが難しいという特性が現像計算困難性です。ここまで説明したように、ハッシュ関数は衝突発見困難性、第2現像計算困難性、そして現像計算困難性、もしくは一方向性、この3つの特性が求められます。最後にハッシュ関数の種類について勉強しておきましょう。最初の計算ツールで見ていただいたように、ハッシュ関数にはいくつかの種類があります。ここでは代表的な3つの種類を覚えておきましょう。まずは SHA-2 です。 SHA-2 は現在最も広く利用されているハッシュ関数です。 SHA-2 を利用するときには出力するビット数を選ぶことができます。例えば SHA-256 であれば256ビットのハッシュ値を出力します。 SHA-384 であれば384ビットのハッシュ値を出力します。また近年は SHA-3 という規格も利用されています。SHA-3 も同じように出力するビット数に応じていくつかの種類が存在します。 SHA-3 の方が SHA-2 と比べて安全性が高いと言われていますが、 SHA-2 でも十分に安全性があると判断されているため、現時点では SHA-3 を無理に利用する必要はないということになっています。最後が MD5 です。過去においては MD5 もハッシュ関数として利用されていたんですが、衝突発見困難性の特性が担保できなくなり、MD5 は現在セキュリティ目的での利用は推奨されていません。とはいえ過去によく利用されていたため現在もよく利用されています。ハッシュ関数の主な種類として SHA-2、SHA-3、MD5 しっかり覚えておきましょう。それでは今回も動画をご覧いただきありがとうございました。最後におまけ動画用意しています。最後まで動画をご覧いただけると嬉しいです。私はネットワークの基本を楽しく学べるオンラインコミュニティと Twitter を使った情報発信もしています。概要欄からぜひチェックしてみてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあ今日はハッシュ関数で、ハッシュ関数ご指名いただきました。はい、今日も学んで登録テキスペ情報支援士覚えて送ったハッシュ特定ショート先困難性第2現像現像計算困難性一方向性覚えて送ったハッシュ特定困難性 KKS 現像計算困難性一方向性ダメダメいいねとてもいいねダメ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 いいねとてもいいねダメよダメダメ。じゃあ今回もいきなり問題。情報セキュリティスペシャリスト平成28年春午前2問5、ハッシュ関数の性質の一つである衝突発見困難性に関する記述のうち適切なものは誰か、ゆっくり考えたい人は動画を見て考えてね。ポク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 チーン。正解は